こんばんは、岡本宗男チャンネルでございます。いやー、なんか世界が物騒ですね。このイスラエルとイランの戦いがなんかね、始まりそうっていうのか、始まりもつつあるのか、これ非常にこうあれですよね。日本なんかもなんか安心していられないですよね。やっぱりね、イスラエルはアメリカが応援しますので、まあね、アメリカのもろもろ戦闘機だとかね、この戦闘戦闘艦っていうのかな、そういうのがどんどんね、今イスラエルの方に向かってますのでね。それでね、やっぱり日本の自衛隊もね、アメリカとね、今度は合同一緒に、訓練したりね、いろいろ共にやるというようなふうに、つい最近ね、合意したみたいで、そうするとね、このイスラエルとパレスチナだけじゃなくて、ね、そこにまあね、レバノンとかイランとか入ってきて、当然アメリカはイスラエルをね、まあ、応援する。そうするとね、そのアメリカは、まあ、日本にの自衛隊と一緒にという、そういう枠組みになってきちゃいますのでね、これ本当にまあ政府はよっぽどね、こう緻密に考えていかないと、なんかやばいですよね。またね、今日なんかもその株式がね、この暴落たるよね、4500円って言うんだからね、いろいろね、こう政府もまあね、多くの方がね、株になんかこう参加できるようにということで、まあニーサっていうんですかね、新しいタイプの新ニーサとかいろいろとね、こう進めて、まあね、いろんな方が、それにね応じてやったりやってきたりしてるんだけど、もう今回のね、この株の暴落で皆さん大損ですよね。これだから本当にね、世の中が、それから気候は気候でね、この暑いだけじゃなくて、急激に雨が降ってきたりね、非常にこう不確実な天候でもあるし、まあやっぱりアメリカの力がね、ちょっと以前から比べて弱ってきたっていうのが、この国際の力関係がね、複雑になってきちゃってるとこですね。またね、この中国とか、まあソ連とかね、それから北朝鮮とかね、これまた厄介ですからね。ね、約束とかっていうのはもう関係ないからね、力で踏み込んできちゃうわけだからね。それでね、約束破ってるでしょ、さてね、もう絶対破ってるとかってこと言わないからね、なんだかんだなんだかんだ言いながら、どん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 ね、嘘発表でね、こう割り込んできちゃうわけだから、まあこの力でね、こうもろもろ世の中のこのバランスが力で動き始めてるっていうところがちょっとやばいね。やっぱりね、まあいろいろこう価値観だとか人種とかね、まあもろもろあるから、超難しいことは確かですよね。でもこのね、やっぱりこう力といろんなこう理論とかもろもろでね、うまくこう話しつけていかないと、まあとにかく日本もね、
まあ、いろんなね、日本もたくさん基地があるからね。だからもうね、多くのところで、なんかアメリカとね、自衛隊が、まあ、合同で訓練するというような話ですので、まあ、よくね、この世の中の動きをね、いや、関係ないとかね、そんなことはね、ありえないとかね、やっぱりもう時代が本当に変わってきちゃってるからね。やっぱりその変わってきてるってことをね、やっぱり多くの方がね、やっぱりこうよく何て言うのかな、こう知らないといかんねんね。やっぱりいろんなこうね、ニュースを見るとか、もろもろいろんな情報をね、耳にして、それでね、そういうこうバランスの中でね、我々の日常生活があるわけだから、バランスが崩れたらね、日常も何も全部ひっくり返っちゃうわけだからね。まあなんとかね、非常にこう、危機が迫ってるような状況になってきてますけど、まあ元になんないことを、まあひたすら祈るしかないですね。またよろしくお願いいたします。ありがとうございます。